今この新築はどこまで工事進んでるんですか？はい、今石膏ボードを貼っている状況です。で今ここの柱見えてるんですけど、ここに石膏ボードを貼っていって壁を作っていきます。石膏ボードだけであったかさとか大丈夫なんですか？あったかさはですね、中の壁には断熱入れないんですけど、ここの今外側に貼っている石膏ボードのところには断熱材グラスウール入れてます。今もうこれ床は張ってる状況です。今は見えないんですけど、これ養生してます。ここお風呂のスペース、今これお風呂の下に画台っていって、この金物の針で、お風呂その上にこう乗っかっていきます。でこれが実際に壁の中に入るグラスウール、これです。施工性が良くて、値段もそこまで高くないので、うちは採用してます。であそこの玄関の上見てもらうと、これ今緑のポリフィルムっていうんですけど、これで外と中の気密性を保ってます。その中にグラスウール入ってます。